はい、どうもこんにちは、ナナユです。今回は数2の図形と方程式の直線に対する関する対称点の問題を、ベクトルを用いて解くということをやってみたいと思います。この問題は、教科書のどの教科書の例題にもある典型的な問題なんですが、通常を中点とそれから傾きの積がマイナス1という性質を使って解く問題なんですね。ただ結構その計算がめんどくさくなり、正斜ベクトルでやっても計算はそこそこ面倒になる時があるんですが、検算にも使えますし、答えが分数になる時とかですね、結構その検算に使えたりとするので、紹介していきたいと思います。問題は直線 L3x-y-2=0 に関して点 A と対象の点 B の座標を求めようという問題です。まず L の方程式ですね。 L の式はこうですね。L の式は、y=3x-2 です。したがって、直線はだいたい図示するとこんな感じになりますね。こうですね。で、マイナス2で傾きが3なので、こうです。ですね。で、14という点が、どこにあるかというと、だいたいこの辺ですかね。A14 と。で、これに関する対称点がここになる。大体この辺に来るはずですね。B という点ですね。で、この点は通常、中点であるということと、それからここは傾きが直角になるということで、AB の傾きを求めて、それが傾き3と積がマイナス1になるということを用いるんですけれども、正斜ベクトルを使っていきたいと思います。まず L の方程式 3x-y-2=0 の方線ベクトルが、方線ベクトル N は、この係数を取り出した3と -1 ですね。この方線ベクトル向きがどっちになってるかは、あまり問題ではありません。で、正斜ベクトルをどう取るかっていうと、 A からここの点ですね。どこでもいいんですけれども、分かりやすい点でいきましょう。このベクトル、このベクトル、この点を C として、P としましょうか。C としましょうか。C として、AC ベクトルの N への正斜 AC ベクトルの N ベクトルへの正斜ベクトル。これが、これになるんですね。この点を H とすると、これが AH になります。したがって、AB ベクトルを求めたかったら、その AH を2倍すればいいわけですね。したがって AB ベクトルは2倍の AH になります。で、じゃあ AH どうやって求めるのかって言ったら、この AH は、AC と N への正斜ベクトルなので、 N の大きさの2乗分の AC と N の内積かける N ですね。これで AH が求まります。したがって、ちょっと戻して考えると AB ベクトルに直すと、 AB ベクトルは2倍の AH なので、2倍の N の大きさの2乗分の AC かける N の N の内積かける N ベクトル。あとはこの表示を計算すればいいんですね。N は 3-1 なので、AC を出しておかなきゃいけないですね。AC ベクトルは、0-2から14を引けばいいので、
マイナス1、マイナス6って出てきますね。で、これを用いて計算していきます。2倍の n の大きさ、n の大きさは、ルート3の2乗足すマイナス1の2乗、それの2乗です。で、AC との内積ですから、3マイナス1と、それからマイナス1、マイナス6の内積、それから n ベクトル3マイナス1と、こうですね。だから、2と、分母はルートが取れるので、9足す1ですか。で、分子はマイナス3足す6ですね。の3マイナス1。ということで、10分の6ですかね。5分の3。3マイナス1となって、5分の9とマイナス5分の3と。まあ、AB ベクトルがこれなので、まあ、結局じゃあ B のベクトルは OB ベクトルの成分を求めればいいので OB ベクトルは OA 足す AB と。ということで、成分を求めることができるので OA は14、それから AB は今求めた5分の9とマイナス5分の3と。ということで、これ通分して5分の14と5分の17という形で答えが出ました。したがって B の座標は5分の14と、それから5分の17という形になります。計算量的にはあんまり変わらないかもしれないですけれども、そうですね、まあ確認の、することができるということと、まあ何かとベクトルの方が、便利なことが多いような気がします。1点ですね、この正斜ベクトルが、今こっち側向いてますよね。これが右向いてますけれども、仮にこれがこっち向いてたとしても別にこの AC との正斜ベクトルはちゃんと AH になってくれるので、N の向きは本質的ではありません。この AC の方向と同じ方向を向くということですね。このベクトル AH ベクトルが正斜ベクトルの式ですけれども、これは結局 AC と同じ方向を向くということを覚えておいてください。よろしいですかね。まあこの計算は確認用に、使うといいかなと思います。ですね。はい、今日の授業はここまでとします。以上です。ご視聴。